こんにちは、伊藤靖子です。今日もスタートいたしましょう。今日はですね、つけ下げや訪問着の柄の意味ですね。今日は着物の柄の意味を考えるべきなの？どうなの？っていうことをお伝えしたいと思います。お着物に描かれている柄ですね、柄の意味はどのように考えればいいのか、そしてそれをどう考えないといけないのかということをお伝えをしたいと思います。皆様の着物選び、そして着物ライフのお役に立てば嬉しいと思います。このようにこの東京日本橋着物を楽しむ学校は、着物初心者の皆様のお役に立つ情報をたくさん発信しております。ぜひお早めにチャンネル登録をなさって継続してご覧ください。さて、着物の柄がどれほどいろんなことに影響するのということですけれども、例えばこの付け下げを見てみましょう。これは波に笛です。波に笛です。付け下げですね。例えばこの着物が、まあ素敵だわ、可愛いわ、なんか繊細で、私こんなに優しい柄が好きなんだけど、これって何か気をつけなくちゃいけないの？これ笛だったら気をする人しか来ちゃいけないかしら、入学卒業できちゃいけないかしら、なんか季節があるのかしら、お茶会ってどうなのかしらっていうふうに、まあ柄について考えられますよね。じゃあこの柄はどうなんでしょうということになります。笛なので、和楽器で笛を吹かれる方とか、和楽器演奏に関係していらっしゃる場面でお召しになられましたら最適だと思います。そういう音楽会にいらっしゃる時にお召しになったりしたら最適ですね。でもじゃあそれ以外の時には着ることができないのということになりますと、そんなことはないので、とても素敵な和柄なのでお茶会にも着ていただけます。それから入学卒業にも3月と4月が多いと思いますけれども、あんまり季節を限定した柄ではないので着ていただけると思います。次の柄はこの付け下げなんです。これは百花の柄で、たくさんの柄が入っているんですね。こういう時は柄を見るんです。何のお花なの？というふうに見ていただくことがまず最初ですね。見ていただきますと、菊ですね。菊に金の刺繍がしてありますし、それからなでしこのような柄が入っていますね。ボタンなのかわからないですけども、そんなお花がありますね。ということで、菊は秋だわっていうふうに考えます。他の部分を見ますと、まあ、桔梗が出てきた、素敵ね、桔梗も秋ねというふうに見ますね。お見返しもありますので、これは秋の柄だわというふうに見るんですね。じゃあ春の柄は入っていないのかしら。だいたい秋が入っていると春が入っていることが多いんです。秋だけにしますと秋限定になるので、春の柄が入っていることも多いんですね。じゃあ春の柄はないのかしらというふうに見ますと、ありました、ありました、あやめが出てきましたね、というふうに春の柄が出てきました。ということは、このお着物は春にも秋にも着ていただけるということになります。じゃあ春と秋だけなの？これらのお花が咲いている時だけなの？というふうに考えますけれども、そうではなくて、春と秋に着ることができれば冬も着て結構です。夏以外はこのお着物は出番が多いということになります。それから、一重にするにはどうなのかしら。一重になさっても貴重などがありますから大丈夫ですね。裏をつけなくて一重になさっても大丈夫です。この生地は夏の生地ではないので、夏以外の季節でしたら着ていただくことができます。というふうに、柄を見て、その柄が持つ季節感を見て、このお着物はいつ着ることができるの？というふうに考えていきます。次のお着物、これなんですね。これは踏み箱ですね。お手紙を書くような踏み箱と、桜のお花ですね。桜の小花と、内出の小槌っていう風に可愛い柄が入っています。そして、これは扇ですし、玩具のような柄がたくさん入っていますね。これは宝物の入れ物ですね。という風に見ますと、これはおもちゃとか、可愛い柄が多いのね。っていう風に見ます。色もコントラストが強いので、小さいお子様、4歳とかでは無理なので、7歳で着ることができるかしら、あるいは13枚で着ることができるかしら。大人の方でもこういう可愛い柄が好きな方がお似合いかしら、という風に考えるんですね。ですから、そういう方たちがこのお着物、この付け下げはお似合いになると思います。7歳の方が
着られるととても可愛いですね。7歳の方っていうのが小学校1年生ですから結構背が高いんですね。こんな可愛い柄がまだお似合いになります。そんなお着物としてお召しになってもいいですし、大人の方でこんな可愛い柄をお探しの方はそういう方にもお似合いになります。というふうに何が書かれているのでしょう。この柄はどういう意味なんですか。何歳の方がどういうふうに身につけると合う柄ですか、というふうに考えます。そしてこの着物はこんな方にっていうふうに決まってくるんですね。もう一つはこういう柄です。これはもう線だけの柄なんですね。線だけの柄なんかシンプルすぎて柄が少ないわね。これじゃあ入学卒業にも柄が少ないすぎるかしら、とか結婚式にも柄が少ないわねっていうふうに思われるかもしれませんね。これは線だけです。線の柄です。上前に 線が来て袖にも線が来るんですね。こういう個性の方がいらっしゃいまして、そういう個性の方にはとてもよく合います。これ白い個性の方ですが、こういう個性の方がお召しになったら、あとは豪華さや華やかさはもう帯で調整するしかないですね。このお着物自体がすっきりしていますから、豪華にしたいとか結婚式の来賓として着たいという時は帯をかなり豪華なシルバー調のものになさるというようなことで着姿を作り込んでいくということになります。これは線です。和風でもありませんし、柄が意味するものというのはすっきりしているシャープということになるので、そんな方がお召しくださるものということになりますね。私の帯も線ですけれども、もっと太いでしょ。それから色数がこっちは 1.2 色ぐらいの色数ですけど、こっちはもう少し色がしっかり入っていますよね。エメラルドグリーンが入っていますし、私は全身の着姿でもう少し色数を増やしています。ですからこのすっきりした方よりはもう少し色数が多い個性なんですね。というふうに柄というのは大きく影響します。その柄が持っている意味が重要ですので、まず柄の持っている意味を考えてください。 色も重要ですけれども、柄もとても重要です。今日はお着物の柄の見方についてお伝えをしました。皆様の着物ライフのお役に立てば嬉しいです。このようにこの東京日本橋着物を楽しむ学校は、着物初心者の皆様のお役に立つ情報をたくさん発信しておりますので、ぜひお早めにチャンネル登録をなさって継続してご覧ください。今日の着物クイズです。着物の柄は意味がないので考えないでいい、丸か×かどちらでしょう。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。ありがとうございました。またお会いいたしましょう。